皆さんこんにちは。奇跡の33歳星野あすかにゃんです。今日はですね、マスクを透明マスクをつけて空自由が丘店さんで、今ただいま時とあみちゃんのチャリティー写真展をやっていて、ここに私がモデルで参加させていただいております。ちょっとね、私も実はまだ行ったことないんです。はい、自由が出てるんです、はい、ないので、今日は私がこの写真展のこういう場所だよっていう魅力をお伝えしていきたいと思います。では早速レッツニャン。はい、では早速ご紹介したいと思います。私も入るのが初です。じゃあ行きます。でカーテンがありました。はい、じゃあまずね、入る前にアルコール消毒だけはしましょう。今コロナなのでね、はい、ちゃんとねハンドジェルはしましょうね。はい、じゃあハンドジェルをしまして、マスクもつけたので、じゃあ私がねちょっと思い出を振り返る感じで、この写真展の写真たちを紹介していきたいと思います。はい、まずね、タイトルなんかねありますね。時とあみトータルボリューム2です。モデル星野あすか、水木あかり、空豆ことみ、企画時とあみ、写真団体トータル、はい、トータルでございます。おー、じゃあその企画者の時と様からねいますね。はい、こんな感じ。ストップストップ。はい、可愛く撮れてます。素晴らしい。お、他の女の子たちもすごく可愛い撮れてますね。あ、じゃあ早速ちょっと出てきました。星野あすか氏1枚目、こちらです。はい、今日ね、実はあの写真展でこのお洋服使ってたので、あの今日合わせてきたんですが、これはね、あの大きな公園の外でちょっと撮ったんですけど、こんな感じで手をかざす感じで持ち上げて撮りました。実は私この写真が結構トップ2でお気に入りの写真です。なんかすごくこう明るさも出てるし、こう背景のねぼかしと光加減がとっても素敵な写真かなっていう風に思ってます。ぜひ購入してくださいね、おすすめ。はい、で続いては、あ、こちらなんですけれども、これね、こうよく公園にある子供がこう中に入ってこう遊ぶところなんですけど、実はこの上に滑り台がありました。で、この滑り台を滑れるっていう風に言われて、スッて滑ったら、もうあのその日ねちょっと暑かったんですけど、摩擦でお尻がねカチカチ山になりそうでした。そういうのを見せずに撮っている表情です。この裏にはそういうエピソードがありました。あと次はね、これですね。これはね、実はこのフォトザル団体様のフォトザルさんの一人写真家の方が、あのお帽子をね貸してくださいました。なんかね3種類ぐらいあったのかな。あと猫のこう大きめの、もっとね今日つけてるのとは違って猫の大きめの耳とかもあって、その方が貸してくれたお帽子と私の傘を合わせて林家ペアスカになりました。これも結構私の中でお気に入りです。続いてはね、こちらです。こちらは神社の中に撮ったものです。なのでこれはちょっと休憩中の1枚だったと思うんですけど、あの暑いのでじゃあちょっと休憩しましょうっていう風に言ってた時に、あ、今いいよみたいな感じであの撮っていただきました。こう私的には姿勢がねすごく綺麗に美しく写っていて、あとモミジがあのまだ紅葉前の緑の状態なんですけど、この背景とねすごくマッチしてるかなっていう、もうおすすめの写真です。こちらはね、もう振り返りと言いますか、これはね本当に何気なく撮影の最中に歩いていた時に、あ、ちょっと今後ろ見てくださいって言われた時の1枚だったと思います。え、何っていう感じで、もうえ、何が欲しい方はこれがすごく私的におすすめです。じゃあ、あ、そうだ、上もありましたね。この上、はい、これ見てください。よく見るとこれ宙に浮いてるんですよ。フォトザルさんの中の、またカメラマンさんの中で
ジャンプしてくださいって言って、そのジャンプした一瞬のその瞬間を撮りたい。これこそね、まさに奇跡の一枚です。奇跡です。奇跡の一枚で、そのジャンプの一瞬の瞬間を撮り収めるために、実はここのスタジオでテイク10ぐらいやって、テイク10ぐらいお撮りして、やっと撮れた奇跡の一枚です。なのでこれは本当にこの写真の中でも特に奇跡の一枚と私が呼んでるおすすめの写真なので、はい、皆さんぜひぜひどうぞおすすめの一枚一つどうですか。じゃあ続いて、お、来ました。こちらはですね、こちらも神社に入る入り口の前で撮った写真です。実はさっき私がトップ2で好きな写真っていう風にお話ししたうちのもう一枚です。表情と光加減と全部がいいなって私個人的に思ったんで、もうこの写真をいただいた時に、この写真店さんの宣伝をする時にいち早く SNS で私が載せたおすすめの1枚です。ぜひこちらを飾って皆さん奇跡を起こしてみてください。で、お、来ました。来ましたよ、こちらです。こちらはですね、カモネギ、カモがネギを背負ってきたというふうに撮りましょう、撮りましょうって言われたのかわからないんですけど、いきなりね、カメラの方がネギどうぞって言って、いきなりネギどうぞってどういう今ですかみたいな感じだったんですけど、いきなりネギを渡されて、で耳もどうぞつけてくださいって言ってね、なのでちょっとカモがネギを背負ってきた、アスカがネギを背負ってきたですかみたいな感じになっている、まあちょっと面白風な表情ではないんですけど、少し面白いエピソードが入っている写真です。続いてが、お、こちらですね、来ました。この私の曲を知っている方は YouTube アスチャンネル見てる人分かりますか、何のポーズか。実はこの撮影中にロケボダンスを、ロケボの曲を流して、ロケボダンスをね、トゥットゥットゥルットゥルトゥと踊っていました。なのでその時の一枚になります。なのでロケボダンス写真と呼ばせていただきます。今命名しました。普段の私に一番近いかなっていう写真になってます。おすすめのロケボ写真です。じゃあね、続いてなんですが、あ、こちらです。はい、これはね、うさ耳写真で、あと水着のまあ写真なんですけれども、水着写真の撮影があったんで、この前に私前々日かな、整体に行きました。整体に行って、とにかく私のスタイルがよく見えるようにしてくれって言って、水着を着ても綺麗に見えるラインをっていうのをお願いした。そう、一番よく撮れてるボディバランスのはずなんですが、まあ、もう一声足りなかったいいんですけど、まあ、でもこのね、うさ耳さんも貸していただいて、カメラマンさんの方からちょっとね、うさぎが拗ねてますみたいな感じで、ちょっと困り表情、困り顔で撮っていただいたね、うさ耳ちゃんです。なのでこの水着とすごく合っていて、これもでもおすすめの一枚です。ではいよいよ最後の一枚になりました。最後の一枚なんですが、こちらです。こちらも同じく水着の写真なんですけれども、まあこのポーズは唯一、まあ男性のね、一番好きな、もしかしたらショットかもしれません。ちょっとね、お昼寝中でもなんか今私お腹空いて起き上がりたいかもみたいなね、タイミングで撮った写真だったと思います。なのでもうすぐご飯なので大丈夫ですよ、お待ちくださいっていう風に言われたのを覚えてます。眠い時に、寝るちょっと寸前ぐらいの時に、もしあれだったら一緒にこの写真を持っていただけたらおすすめかと思います。皆さんはどの写真が良かったでしょうか。ちなみにね、私はやっぱり一番最初のこの写真がやっぱりおすすめでございます。はい、皆さんいかがだったでしょうか。いや、私もね、実は初めて見たので、もうね、結構ね、もうすっごい感動的でした。他のモデルさんも素敵なんで、ぜひぜひ見に来てくださいね。はい、
そして最後にお伝えすることがあります。まず8月の23日にこちらでイベントがございます。リモートチケットのみの販売と今なっておりまして、価格が2000円でございます。はい、なので皆さんぜひぜひリモートからでもこちらのね写真展を見ることができますので、ぜひぜひ、あ、電話がありましたね。はい、もしもし、はい、あのリモートチケットの販売の問い合わせが来ました。はい、なのでね、あの2000円となっております。なのでぜひ皆さんよろしくお願いいたします。そしてあとインターネットの方でパネルも販売しておりまして、こちら5000円で販売しております。私のね SNS 等に告知させていただいておりますので、こちらに載っているお写真とはまた別のお写真が載っております。あのね、あ、これもいいな、これも良かったな、これもいいなっていうのがねすごくたくさん載っておりました。はい、なのでそちらもおすすめです。そしてあと、こちらのね写真展さん、そらさんで、8月31日まで行っております。はい、なので皆さん8月31日までです。8月31日で終了になりますので、ぜひぜひこちらそら自由が丘店さんに遊びに来てください。では最後に、私の人生の座右の銘は、人に優しくすること、人を幸せにすること、そしてこの素敵な写真を通して皆さんに奇跡をお配りすることです。じゃあいいと思った方はアスチャンネル登録よろしくお願いいたします。あとグッドボタンもぜひぜひよろしくお願いいたします。それではバイニャーン、バイニャン、バイニャーン、プルルルルプルルルル。あ、もしもし、こちらお問い合わせいただきました。はい、ありがとうございます。チケット2枚ですね。バイバーイ。